今回は新川電鉄に来ています。この鉄道のすごいところはなんと、キハ85系があるんです。それにワイドビューチャイムも鳴らせます。しかも無料です。この赤いのを押すとチャイムが流れるぜ。警笛はこんな感じ。ドアが閉まります。ご注意ください。新川の汽車はとにかく前が見やすい。コメント返信コーナー。